だったら撮れねえ写真。
場所の店は書いてあるよちゃんとあそこに現在地。だってあれしかないものね。あ、でも紅葉バッグに写真撮れる。到着しました。ルートガイドを終了します。なんだよここで止まんないで。あ、婚礼専用？普通の駐車場があっちか。普通の駐車場があっちですか？ちょっとね